今日2月15日の、10曲終わりましたね。で、今日も一発目ニューファンドグロンリー行ってしまいましたね。It's around all you、 It's all around you、というタイトルで、周り、お前の、君の周り全てみたいなね、それは君の周り全てみたいな意味なんですけど、多分ね、はい、まあね、そういうニュアンスの歌詞が並んでおりますね。大体そういう感じでね、なんかハモるとことかね、すごい綺麗な曲、とにかくね、綺麗な曲だなっていうね、本当に綺麗な曲、ノリもあってテンポもよくっていう曲でしたね。素晴らしい。で、2曲目はイナゴライダー、また入ってしまいましたね。WOW、 ウォーウォーっていう曲だよね。まあ、ウォーを結構繰り返してるけど、やっぱこれもノリがいいんだよね。やっぱ 1、2番の曲はね、こういう曲をどうしても選択しがちなんだ、僕は。EX は、本当は感はね、いいんだけど、ね、別にいいんだけど、ね。詞の流れもね、もうね、前向きでね、もう頑張って、背中押しだよね。もう、そんな感じで、第3曲目、ミスチル。店長バス、はい、これはね、意味が分かりませんね。どうやって作ったんでしょうかね、一体。もう意味が分からん。意味はね、なんとなくはさ、その、店長バスって何ってなんだよね、まずね。もうなんか、天国行きのバスだって、みたいなね、そういう詩を読んでいくと分かってくるんですよね。とにかく頑張るよ、みたいなね、頑張ろうぜ、みたいなね。なんか、そんな、わけ分かんないよね、でもね。そしてでもまあいい曲、なんかね、複雑なんかふわふわしてるね、ふわふわした曲を、こんな曲を作るのはもうミスチルお手の物だね。普通の人作れないよ、こんなの。こういう曲はなんかで、なんか気が落ちよくなっちゃう。あれ、なんか変な曲だなって思いながら聴いてる、歌ってたり聴いたりすると、なんかどんどん良くなってっちゃうね。不思議だね、不思議な曲なんですよね。で、第4曲目で、ディル・アン・グレイが入ってきましたね。これはね、本当に賛否両論のね、あのアーティストなんですけど、僕はサンの方でね、言っておりますけどね、咀嚼っていうね、曲、咀嚼。もうね、最高なんかな、これも結構ね、シャウトはないんだよね、ディラングレーションね。なんか、結構ね、高音、まあ、この人、高音特に多様するんですけどね、それが気持ちいい感じ入ってくんだよね。咀嚼もうなんかね、とにかくね、もう、気持ちがいい曲、とにかく気持ちがいい曲、本当に。なんか、死ぬ意味はもう深く考えなくていい。死ぬ意味はね、ないから、ある意味、ほぼ、わかんないぐらいだから、もう、インスピレーションで書いてると思うんでね、もうわかんないね、もう、子供のなんだ、なんかよくわかんない。だから、深く考えなくていい。うん、これは、感じろってことですね。で、5曲目、浜崎あゆみですね。あ、来ましたね。イマチュアっていうのかな、ちょっと読めないですね。謎の単語でね、タイトルが。これは結構 CM とかで流れたからね、かなりね、インパクトがあってね、そう、キャッチーで、とにかくキャッチーでね、で、よう張ってるなってね、ずっとね、張って歌ってはるなと思ってね。浜崎っぽいっちゃっぽいな。貼ったりひっくり返ちょっと裏返したり、しゃくったりとか、裏が、貼ってしゃくるみたいなね、あゆっぽいね、最高の曲ですね、本当に。僕の脇と幸せになるために。そんなしゃくってないね。そんなしゃくってない、この時代はね。この時代はまだしゃくってなかったね。はい、6曲目かな。西野カナが来てました。やっぱりね、入っちゃったんですね。ディスタンスって曲ではね、入っちゃったんですね。かっこいいなぁ。本当に俺はね、もう、なんか、渋いしかっこいいっていうかね、なんか、盛り上がってくるんだよね。渋いのに。なんかもう、いやぁ、たまらんちだよね。これは本当、名曲だな、まあこれは本当にな、すごいよ、俺も本当にすごいよって感じで、7曲目はチャットモンチーの
ラストラブレター入れちゃったんですね、とうとうね。これ、ちょっとこれはもう本当にベースが最高すぎちゃってね、もう異常なレベルに到達してるね、曲なんですけどね、ベースがとにかく、それ歌もめちゃくちゃかっこいい。歌もめちゃくちゃかっこいいんだけど、このベースが、もう効果的すぎね、効果抜群でね、本当にベースがすごいっす、本当にこれは、これに関しても一番支配してるね、ずっとひたすらね。トゥルントゥンテテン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 テ
最高クラス、世界最高クラスの曲だということですね。で、第8曲目がユキの、風来坊だね。これはね、すんごい、なんだろう、歌いたくなっちゃうんで、どうしても、すぐ歌いたくなっちゃうんで、我慢してるんでね、歌いたくなっちゃうんで、我慢してね、歌いすぎちゃうからね、何回もリピート、毎日歌いたいっていうぐらい、2日に1回歌いたいぐらいの曲でね、もう意味わからないね、でもね、詞の意味はね。なんか、とにかく意味わからないね。全然わかんなかった、歌っててもやっぱり。なんか、さっぱりわからないな。本当タコなのかなとかね、思ったりして、なんか、ちょっと全然わからないね。すごい世界観だね。なんか、でも歌いたくなってしまう曲なんでね。で、9番目が斎藤佑樹が、ここで、ちょっと、ね、ちょっと、セットアップで、ね、セットアッパーでちょっと投入して、で、これ、メイってことは、多分5月なんだと思うんだけどね、メイっていうのはね、多分、まあ、そうですね、歌い方か、なんていうかね、みんなと比べてね、歌い方ね、変わっててね、意外とね、いい感じがね、特徴がありますね、というかね、歌い方にね、もう最高ですね。僕、子供頃ね、聞かされてるんですよ。聞かされてるっていうか、聞かされてるっていうか、まあ、親が聞いててね、頭、なんか、あんまり、普段リピ、全然聞いてないんだけど、なんか、歌うと歌えちゃうんだよね。頭入ってるんだ。無意識のうち入っててるね、記憶の中にどっかのね、入ってるんでしょうね。歌い方、その特徴に、なんか、自然と合うっていうかね、だから、なんか、いい曲だなっていうね、もう、深層心理の中に入ってしまってるっていうかね、この曲、こういう斎藤由貴さんの曲がね。で、斎藤由貴さんの次、やっぱ女子のザードやりたくなっちゃうな、最後、締め。抑えはね、やっぱサードなんだよね、でもね、ザードではなく、サードアンダーグラウンドでね、来たんですけど、曲はまあザードが作ったんですよね。少女の頃に戻ったみたいにようね、出てしまいましたね。で、サードが歌ってる曲、サードの歌ってた方は、まあね、まあ、ここではもう一言も言いませんけどね、僕はちょっと上がったような感じで歌いましたね。で、よかったですね、それで、僕ね、まあ、それでね、でも大好きな曲なんでね、まあ、よかったなっていうことでね、最後。まあ、最高クラスの曲だな、本当、これも。まあ、よかったな、今日も10曲やってよかったな。なんか結構バラ、こういう、まあ、まあ、いつも通りだけど、まあ、こういう感じの曲が多いかな、今日も。よかったかな、よかったと思う。だんだん、声は出るしね、出るようになってきてるし、まあ、仕上がってるんでね、いいんじゃないかな、いいと思います、僕は、自分で。自己評価、まだ70点ぐらいは出てるんじゃないかな、今日はね、70点ぐらいいけるんじゃないかなっていうね、トータルでね。じゃあ、また明日。